やあ、王竜シオンだ。人間は不思議だな。人間は冷蔵庫を開ける。そして中を見つめる。だが何も取らずに閉める。私はそこで終わったと思った。しかし数分後、また開ける。中身は先ほどから変わっていない。それでも確認する。何かが自然発生すると期待しているのだろうか。人間という生き物は実に面白い。